でしょ。こんにちは、ハゲです。広島県福山市に来ております。福山市の福山港、まあ港ですね、福山港をフェリーターミナルに来てます。福山港フェリーターミナルね。まあね、岡山県とか広島県の方はね、福山って言ったら大体わかると思うんですけど、今いるのはここですね。もうちょっと南の方に行けば、ポーニョポーニョポーニョで有名な、鞆の浦。ね、崖の上のポニョのロケ地、モデルとなった、鞆の浦っていう場所がね、あります。まあね、広島県福山市なんですけど、まあ、倉敷からね、車でもう1時間かからんぐらいかな。なんでね、あんまりなんかね、僕、岡山県の笠岡の横が福山市っていう感じなんですけど、結構ね、免許取り立ての時にね、コロナワールドとかあるんですよ。昔なんか観覧車があったかな、あけぼの町の辺に。だから免許取り立てでね、よく福山の方はね、遊びに来てたんで、そんなに広島県って感じはないですけどね。なんかもう地元じゃないけど、ほんま近いんですよ、家から。さっきからね、気になる店がね、ここめっちゃ気になる。牡蠣小屋牡蠣が食べれるんですかね、牡蠣小屋。殻付き牡蠣、お持ち帰りとか。福山って牡蠣あるんだ。あ、広島の牡蠣ってこと？広島県枝島産殻付き牡蠣。食べ放題4000だって。はあ。あ、普通のこれも食べれるんかな、牡蠣。すごいな。はい、福山市民の憩いの場、コロナワールド。パチンコとかね、パチンコゲームセンター、ボーリング場、温泉。誰も止めて生まれてない君は関係ない究極の愛と。まあね、JFE とか大きい工業地帯ですね、ここはね、一帯は。やりました、富士トランスポート福山支店。うわ、久しぶりに来たな。はい、広島県福山市にある富士トランスポート福山支店です。あれがね、看板ですね。はい、見てください。まあね、ずっと場所はね、一緒ですね。奥見てください、奥。ドドーン、これね、広島県福山支店ね、整備工場ができました。今月からね、ここで車検もできるようになってます。今はね、トラックいないんですけど、ここはね、全体的に8台ぐらいね、大型は止めれます。すごい。結構変わりましたね、ここも大きくなった。はあ、これあれです、タイヤ変えるやつ、富士スピードウェイでね、
タイヤ変える、めっちゃこれタイヤ変えるの早いですよね。これあ、よろしくお願いします。主にはですね、整備をやって、車検整備をやって完成しますよね、はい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 、完成したらあのその車をあの、福山の陸運局、はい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 、検査場へ持って行って検査官へで車を見てもらって、ホイールをホイールとドラムごと、ああそうですね、よく見ますか、最速車検とかでね、ホイール通りですね。結構ね、岡山県の岡山支店と川崎支店はね、車検とか三県市にね、まあ、東広島か、まあ、大体でも高松ね、橋渡って高松の整備工場とか行ってたんで、まあ、ここができたらね、岡山支店からも多分1時間半とか浅口支店からも1時間ぐらい多分来れるんで、場所的にね、いい場所だと思いますね、福山、うん、これからじゃあ福山支店の第二車庫、まあ第二車庫は支店長曰く、まあ他拠点の人を止めないっていうか、まあまあ結構住宅地なんでね、あんまりもうエンジンカットもちろん結構ルールが厳しいらしいんで、まあ第二車庫行くんですけど、第二車庫はもう福山支店のトラックオンリーということで、これ右ですよね。右にお願いします。まあ第一車庫も8台ぐらい入りますもんね、この整備工場の前の前とかね。ここが、福山支店の第二駐車場でございます。です。何だったっけ、福山支店ドライバー運行管理者募集中っていうステッカーをね、まあ、福山支店のオリジナルステッカーっていうのかな、作ったんでこれを貼ろうと思います。難しいな、これこれ貼るの難しいんですよ、意外と簡単そうに見えてそうじゃないんです。あ、綺麗綺麗、これでどうでしょうか。あ、いいですか、綺麗綺麗。第二車庫って、ね、前バーベキューの時なかったですよね。まだないです。これ最近なんですか、できたの。今年の9月10月。ああ、ほんま最近なんですね。はい、福山支店ドライバーさんインタビューします、はい、よろしくお願いします。もう何回も ね、 あってますね。そうですね、福山第1号っていう感じになります。え、今いくつでしたっけ。今28です。28、女性の方いますよね、一人が23歳。23ぐらい。23 22、23だった記憶はありますね。じゃあ女性のドライバーさん福山支店いるんですけど、その方もじゃあ普通の男性と一緒のも仕事、一緒の仕事。すごいですね。前来た時8人ぐらいだったけど、今10何人。そうですね、体験の人も一応入る予定で15人です、予定では。今日もじゃあ今から出勤前ちょっとインタビューさせてもらってますけど、今日もあのツーマンで教えるみたいな感じで。そうです。じゃあめちゃくちゃいろんな、何人教えてきたんですか、横乗りめちゃくちゃしてきたの。多分 6人ぐらいは、してますね。そうですね、僕は基本路線、雑貨しか行かないんで。でも、関西とか関東、関東は行かないです。関東はあんまないですよね。東も行ってないです。マックス行って大垣、岐阜。ああ、そうか、岐阜、そうですね、岐阜って言ってましたね。でそれが僕今行ってる。で関西中部ぐらい。そうです、エリア的には。はい、その中屋さん、まあ、勝手に名前出したけど、中屋さんも井上さんもなんか率先的になんか、これまでのバーベキューとかもそうですけど、結構なんかそういう多分珍しいイベントごと、結構さっきもなんか電話でハロウィンパーティー、今年はできんかとかハロウィンパーティーをするとかよって。そうです。いや、そういうなんかやっぱ前に立ってやってくれる人が、率先して、ね、やってくれる人がって、そういうイベントとかね、まあ忘年会新年会もそうですけど、結構ほんまなんか仲いいですよね、みんな。多分イベントごとは多分一番多いと思います。大体なんか会社でなんかそういうイベントとかしたらちょろっとしか来んの、まあ、みんなほぼほぼみんな、うん、みんな参加です。ほぼ強制みたいな感じ、ね、福山支店でね、この前バーベキューしたんですよ。ほんなほぼほぼめっちゃ柔軟に、ほぼほぼフル出勤ぐらいの感じ で、 ね、結構でもこれからまだ今13人ですけど、もっともっと多分ね、増えてほしいですね。こういう発信していったら、はい、増えると思います。皆さん20人ですね、来年は。とりあえず20人、はいですね。で、はい、出勤前にありがとうございました、インタビュー。ありがとうございます。これね、フジトランスポートのオリジナルクオカード1000円分。見たことあります、うん、これ。初めて見ました、はい。動画見てます、僕の。ちょくちょく。ちょくちょく。ちょくちょく見てますよ。
出演紹介でインタビューしてくれた方は配ってるんですよ、これ。最近はでも見てないかもしれない。また見とってください。はい、はい、了解です。じゃあ今度、また一緒に福山市に広げましょう、はい。はい、お願いします。ありがとうございました。はい。イベントごとお願いします。そうす。またなんか、支店長経由でなんか聞いてくれたら全然、ね、飛んでいきますんで、はい。了解です。はい。じゃあありがとうございました。ありがとうございます。